今乗るよりも相手監督の方が、都合ベタ褒めしてしまう。エスパニョールのマノロ・ゴンサレス監督は、試合後のインタビューで、次のように答えている。久保のレベルについてはもうみんなわかってるよね。久保が決めたあのゴールはソシエダの、他の選手には決められなかったでしょうから。久保のような試合を決定づけられる選手がいなくても、私のチームは十分な決定機を生み出せると思う。相手監督の方が、久保をベタ褒めで草。エスパニョールの監督の方が、久保のこと絶賛してんのな。相手監督が、久保のゴールは他のソシエダ選手ではできない、って明言してて草。相手監督の方が久保のことよくわかってるじゃねえか。今乗るもこういうこと普段から言っとけば、久保にブチギレられなくて済んだのに、今までの久保の貢献無視して、無知ばっかで積もりに積もってたんやろな。久保の性格的にあれだけの活躍したのに、取材陣無視は相当やぞ。そこまではっきり言っちゃうんだ。ほんとだよな、ソシエダであんなことできるの、久保しかいない。これで移籍決意してくれるかな。でもゴールパフォの時も、サポニだけは向き合う姿勢やったから、まだそこまではいかないかな。自分たちのチームの監督よりも、相手チームの監督の方が久保を高く評価しているって、どういうこと？もうこんなチームからは移籍した方がいいんじゃない？よくわかってるな、相手監督。今乗るのコメントも、なんかトゲトゲしいというか、久保には毎試合これくらいのプレイをしてほしい、とか久保への要求が明らかに高すぎるよな。あえてポジティブな見方をすれば、今の久保への期待値は、高すぎるところまで行ってしまった。